力がみなぎってくる。かの者の傷を癒したまえ。かの者たちを癒したまえ。かの者に力を。どうですか。私は心のかの者の剣となる。また美しさに見かの者たちを癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。そいつめしカノン。
かの者の傷を癒したまえ。その一撃に可能。確保しなさい。いや検査は怠らん。エグベルト、お任せください。お日様は。任せましたわ。さよなら、ジェシカ。そしてシェリー。光の末裔のサイン。真の武人とは、倒した者。明日は我が身。ああ、湿っぽ。でも、オイラはショックだな。考えておこう。大変です、レオン様。レアードの使い。至急、テートへお戻りください。なんだって。兵が出払ったところへ不意打ちを受けたため、陛下は、王である前に勇猛な武人でもあられ。しかし、敵にも強力な魔法使いがい。よくわかった。お前の馬は疲れが激しいようだな。あとは俺たちに任せて。伊達やしらくよで漂流兵団を率いてるわけじゃないんだよ。僕も早く、レイガルド城へ駆けつけるんだ。光の軍勢を再起不能に追い込んだエルヴィンたち。これで残る敵はボーゼル率いる闇の軍勢だけとなった。だが光の軍勢との戦いの間隙を縫って
どんな奴が来ようと負けはせん。俺は傭兵だ。なんだってやってやるよ。